岡本、阪神に移籍しそう。どんでんと岡本のツーショット、阪神メンバーとの写真。こちらの写真は阪神の一員となっております。これあるやろ、巨人から出たがってるやん。岡本から猛虎魂を感じる。松井秀喜も阪神ファンやから最後は阪神に来るって言われてたな。岡田ニコニコで草。しゃあない合格や。佐藤とトレードしようや。関東移籍はまた別やろ。関だからこそ行きたくないだろう。その前にメジャーやろ。サード同士トレードしたらええやんな。可愛いやっちゃで。ファンなら行かないんだよな。大山と岡本のクリーンナップ見たいな。阪神ファンなら今のポジションが精神衛生上ベストな気がするで。普通にメジャー志向強いからメジャー行くで。他球団に行ったら巨人の監督できないやん。岡本は巨人呼びやからガチやないガチは読売呼びのこいつや。阪神巨人のズズブブの関係知ってるから阪神球団のため関係崩さないように巨人でやるやろ。いざとなれば吉信政権復活させれば流出は防げるからな。まあらにも恩義は感じてると思うけど。マジな話、メジャー志向ありそう岡本。来てくれたら嬉しいけど嫌いになってほしくない気持ちもある。てかなんで読売ジャイアンツなのに読売と言っちゃいけないんだよ。 W 所属球団が巨人じゃなかったら FA で阪神選んでそう。ご視聴ありがとうございました。